2021年某日、バラバラに散逸していたアンドロトリオの原稿が奇跡的に全て発掘されたという報を受け、京都国際漫画ミュージアムへと向かった。このミュージアムは京都市中京区の元辰池小学校跡地にある日本最大の漫画博物館である。明治時代の雑誌や戦後の貸本など貴重な歴史資料、現代の人気作品、世界各国の名作など約30万点を所有している。国内外の漫画資料の収集・保管や漫画文化に関する調査研究、これらに基づく展示やイベントなどを行っており、博物館的機能と図書館的機能を併せ持った新しい文化施設だ。現在、漫画家内山亜紀の原稿は貴重な資料として保存するため、ここ京都国際漫画ミュージアムに集められている。その中から、あの幻の作品、アンドロトリオの原稿が発掘されたというのだ。1982年に週刊少年チャンピオンで連載されていた伝説的ナンセンスフェチコメディ作品、おむつを履いたほぼ全裸の少女がヒロインとして大活躍する。この作品の著者は成人向け漫画家出身であり、ロリコン漫画の大家内山亜紀。アンドロトリオは現代萌え文化の原点とも言われている貴重な作品の一つなのだ。そんな伝説的作品の生原稿は長い間散逸状態であったが、今年に入り京都精華大学国際漫画研究センターがほぼ全てのページをサルベージすることに成功した。今回は特別にその生原稿を見せていただけることになった。これはYouTube に流せるやつですね。バンされないやつ。こういうのがいいですね。こういうとこに出るか。挟んで。1分かな。あとですね。2色が綺麗ですね。2色での肌色表現がすごく綺麗ですね。なんか2色綺麗だな。これが4色ですね。こんな色出ない。でも4色がちゃんと残ってるのが嬉しいです。これ割と綺麗ですね。このサイズ。そう、このサイズの違いはね、この原稿研究、漫画原稿研究にとってもちょっと重要かなと思っていて、内山亜紀さんはめちゃくちゃな作画スピード、しかもアシスタントなしで全部一人で書いていて、でそのために小さいね、サイズで書くっていう形になってるんですけど、これパーセントとか見えますね。そうか、この辺はちょっと面白いですね。もしかしてこれ2ページ原稿ですかね、全部。この辺がそうですね。もうこの時点でこうだったんだ。これはこのサイズなんですね。本当にもう我が道を行くよ。これ原稿サイズ的にはね、貸本漫画の時の原稿サイズですよね、これね。書き換えてるんですね。完全に原稿に書き直してますね。元誰だった？乱歩です。乱歩。完全に上にこれ誰書いたんだろう。この線はだから乱歩の。これはでも重要な書き換えですね。これは本当に先生、今日これ聞いたら覚えてないって言うんですよ、先生。だから先生じゃなくてない人が勝手に書き換えた疑惑。あとはですね、デビュー作、チャンピオンデビュー作。アンドロトリオ第1話。ウィークリー版ってこと版ですね。これだ。これが一番重要な作品。そうですね。今回ね。これは要するにスコラ版では外されてるってことなんですよね。そうです、外されてます。ね、だから多分この封筒の中でも外されてるってことですね。これが本当に偶然見つかったっていうのがすごい奇跡。奇跡に近い。これはあれじゃないですか。幻のサザンクロスの。これはですよ。幻のサザンクロスのキャラクターデザイナー、キャラデザを頼まれて提出したプロットキャラクターでボツになって、後にボツになったけどボツになったことをお知らせするページです。昔からアンドロトリオの復刻プロジェクトはあったのだが、肝心の生原稿が見つかっておらず、半ば断念せざるを得ない状況にあった。しかし今回、京都精華大学国際漫画研究センターの全面協力によって、ほぼ全ての生原稿を発掘することに成功。不可能だと言われていた
アンドロトリオの復刻企画が改めて動き始めた。また現在、原稿を管理している京都精華大学国際漫画研究センターは、漫画原稿のアーカイブ化、復刻原稿の活用など、このプロジェクト以外にも様々な試みを行っている。劣化しやすいデリケートな漫画原稿の保存と公開の両立を目指す、原画ダッシュプロジェクトも進行中だ。以上がアンドロトリオ完全復刻プロジェクトの概要である。よろしくお願いします。もともと漫画ミュージアムは漫画の資料を集めた資料館みたいなのを作ろうっていうことで計画が始まったんですけど、その時の漫画資料っていう時のイメージは単本、つまり漫画の単行本とか漫画の雑誌だったんですね。でそういうものを集めるための施設を作るっていうのがオリジナルの計画だったんです。でその中で単本のような本だけじゃなくて、それのオリジナルである原画、原稿みたいなものもどんどん失われている状況があるので、それを集めていかなくちゃいけないんじゃないかっていう話に、なったんですね。現在も秋田の横手市松戸漫画美術館のように積極的に原画を集めているわけではないんですけども、テスト的に集めている原画っていうのが結構ある。原画の活用に関しては今回のような出版プロジェクトみたいなことで貸し出したりするっていうことは過去にもいろんな作品でありましたし、展覧会のために貸し出すっていうような件数は多くないんですけども出ますので、そういうような活用が実績としてはあります。まず内山先生が活躍されていた出版的なジャンルでいうと、大手の集英社さんとか講談社さんとかが出しているようなジャンルとしての規模もそんなに大きくないところで活躍されていた方ですし、管理的なものっていうのもある意味すごくワイルドな管理がされているものがそのまま送られてきたっていう感じで、とにかく原稿がきれいに揃ってないとか、セロテープがベタになってあるとか、重ねてあったらベロって剥がれそうになっちゃうとか、糊でくっついてるとか、物としての状態っていうのがまず良くないので、それを気をつけながら探したりとか、全然違う袋に入っちゃってるものから探し出すみたいなことが大変なんだ。漫画ミュージアムとか京都精華大学としては、ある意味思想としては社会的なヒエラルキーがあるジャンルとか作家さんみたいなものっていうのを、そういうのは一旦フラットにすべきだ、むしろ底辺だって思われているものこそ漫画というジャンルを支えている裾野なんだから、その良さをやっぱ大切にしなくちゃいけないということがあって、漫画ミュージアムでは内山先生のように知られざる教師を積極的に集めているということはあります。僕当時は小学生だったんですけども、今考えると内山亜紀さんに影響を受けたりとか、内山先生のある種人気でできたような流れが一般紙みたいなところに漏れ出てちゃうようなところで小学生高学年とか中学生ぐらいを過ごしていたので、今考えたらアンドトリオを読むと僕のそういうなんていうんですかね、性的な初動みたいなものがここにあったんだっていうのに気づくっていうことがあって、ただいまって感じです。
漫画ミュージアムには漫画雑誌や貴重な資料などが多く保管されており、漫画のアーカイブ施設の役割も果たしている。じゃあ、これをこれから、東京に持って帰ります。はい。お願いします。ついに動き始めるを出版。試行錯誤の想定会議とそのスタッフたち、難航を極める原稿修復、そして知られざる巨人と伝説が開校する。手塚プロダクションと間のこと。お願いよ。令和に蘇る内山亜紀の新刊は果たしていつ刊行されるのか。次回アンドロトリオ完全版とは。